こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は動詞の種類を意識することがいかに重要かということをお話ししてみたいと思います。まずパニとパーなんですが、パニの方は閉めるという行為を表しています。そしてパーの方は閉まっている。どう違うかというと、閉まっているのは閉まっている状態である。でハワイ語のこのパーは状態を表すという意味合いで状態動詞と呼ばれます。パニとパーでどんなふうに使い分けられるのか、例文で見てみたいと思います。まずパニの方ですが、パニアオイカプカ。イカプカっていうのは、プカはドアですね。ドアをですね。パニアウ、私は閉めますと。私はドアを閉めます。パニは行為を表しています。そしてパーの方は閉じていると状態を表します。状態動詞です。パーかプカはカプカ、ドアが閉まっている状態であると。そしてイカマカニ、この場合はパー、閉じられている状態になった原因を表しているのはこのイカマカニのところです。風が原因でドアが閉まったと。先ほどの行為を表しているパニの場合は、後ろに続いている「い」はこのパニという行為の目的語を表してましたが、パーという状態動詞の後ろに続く「い」はその状態動詞、その状態になった原因を表してるんですね。こんな風に動詞の種類によって後ろに続く「い」の役割が変わってくる場合があります。このパニとパーは、セットで覚えておくといいと思うんですけれども、いくつか他にも一緒に覚えておいていただきたい単語をご紹介したいと思います。まずベヘは開ける、そしてハーママというと開いている状態動詞なんですね。そしてフーナーというと隠すという行為を表すんですが、フナとこの過去形がないだけで隠れているという状態動詞になります。先ほどのパニとパーで使い方が違ってたように、このベヘとハーママ、フーナーとフナとやっぱり使い方が違うんですね。メレを訳す時にですね、辞書を引くと思うんですけども、ついどんな意味なんだろうって意味ばっかり意識してしまう、そうなりがちだと思うんですけども、単語の意味だけではなくて単語の種類ですね。特に動詞の種類は重要だったりします。ぜひそのあたりも意識していただけるといいんではないかなと思います。メルを見た目のハワイ語ミニ講座終わります。